やっほやっほ、イヤホン買ってるかい？何個か前の動画から、頭の上で跳ねてる生物にツッコミがなくて寂しいイヤホンレビュー。今回紹介するのは、セイオーディオの2ダイナミックドライバー 2BA イヤホン、セイオーディオハイプ2だ。メーカーとしては、このチャンネルで殿堂入りクラスの衝撃的サウンドだった、セイオーディオエリクサーとか、定番の秀逸なハイブリッド、レガシー2を紹介済みだな。リンサウルが販売するブランドの中でも、かなり安定したファンと、安定した結果をもたらしてくれるイヤホンブランドとして、ちょっとお高めながら、安心して買えるブランドとして知られているぞ。が、一番最初にクレームを一つつけたい。このハイプ2は、標準的な CIEM2 ピンイヤホンが採用する2ピン端子のような、埋め込み型の端子形状を持っているんだけど、それに対して付属ケーブルの厚みがなんとそこまでないという、一時計設計となっている。なので、付属ケーブルは装着しても簡単にすっぽ抜けるので、リケーブル前提で購入しないといけない。もしかして僕の付属品が間違ってるだけかな？と一抹の期待を抱きながら、セイオーディオの商品ページに行ったけど、見事に同じケーブルが使われてた。即リケーブルしたぞ。初手中の初手から、$299ドルのイヤホンとしてはありえないやらかしを見つけてしまったわけだけど、それを抜きにせずとも、ハイプ2はおすすめなのか？うん、超おすすめだよ。ハイプ2の構成は、2BA にダイナミックドライバーと独特なもの。最近は、低価格帯からじわじわと2ダイナミックドライバーの波が上がってきてるんだけど、ハイプ2の構成は、珍しい 10mm 同サイズ2発、このあたりで低音は人生に必要だよ、という人は、ワクワクが高まり出したはず。そう、このイヤホン、概略を見ると、今年最強の低音イヤホンの一角、キュイヤーズクオーテットと同じなんだ。サイズ的にもかなり近いし、修練進化のようなものを感じる2台となっている。ただし、あちらは109ドルと、ギリギリ庶民的なのに対し、ハイプに派生オーディオらしく、299米ドル、つまり、現在の日本円だと、4万5000円弱となる、かなり大きな価格差で、この価格差をユーザーに出させるには、それ相応の理由が必要だ。で、逆に言うと、ここまで予算出せない人は、クオーテットでも95くらい幸せになれる。ハイプにはあともうちょっと、高音の質感や、採用されている部材など、そのあともうちょっとを埋められる存在、完成度を持つ、クオーテット系の最終到達点、といった感じだな。ハイプ2というか、この価格帯のイヤホンを触って感じるだろう。最も大きな感動は、とにかく美しく丁寧に造形されたフェイスプレート。今回は自家用が届いたんだけど、丁寧で規則性があるフェイスプレートは、やっぱり、このクラスのイヤホンを芸術的に感じてしまうポイントの一つだな。もちろん、価格が3倍になった理由はフェイスプレートだけじゃない。カルテットに採用されている BA ドライバーは、メーカー不詳のカスタムタイプだが、こちらはメーカーが総ミオンであることがしっかり宣言されている。また、ハイプ2はスイッチを備えず、クオーテットと異なり、ノズルもアルミ製だ。やはり、土台から設計は別に、そして目指したものは近かった。というのを感じさせるな。付属ケーブルは無酸素銅のほどほどに取り回しやすい、良いものなんだけど、残念ながら、最初に指摘した通り、ハイプ2のボディ形状に合致せず、奥までしっかりピンが刺さらず、脱落しやすい。購入後は、CIEM2 ピン形状のケーブルを即座に当てがう必要があるぞ。付属ポーチなどは、この価格帯にふさわしい代物。また、ハイプには非常に密閉感が強く、外部の音が入りにくいイヤホンを探している人におすすめだ。密閉感が高いので、あんまりグイグイ圧力を高めると、内部で振動板が押しつぶされる音がするので、耳に押し込むのはほどほどに、内部の圧力を逃がすベントは存在するので、ほんのちょっぴり音漏れはあるが、基本的に気にしなくて良い程度だ。没入できる低音域といい、集中するのに向いたイヤホンだな。装着感は、10mm にダイナミックドライバーを備えることもあって、ちょっと横柄なんだけど、重量も軽く、形状も適当なので、基本的に、耳に痛みを感じるような装着と、それから、長時間装着額になるようなものではないはず。この手のイヤホンの形状が苦手でない人は、しっかりと押し込んで没入しよう。それから、このイヤホン、何個も低音を楽しめるイヤホンのフラグが立っているんだけど、よりマッシブなサウンドを楽しみたいなら、イヤーピースを小さくして、可能な限り耳にグリグリねじ込む装着をおすすめしたい。これはどのイヤホンでもそうなんだけど、装着がより密度を増せば、より高音、低音が強調されるので、普段使うより1個小さいイヤピで奥まで差し込んで聞いてみてくれ。この装着の振動は結構レビューに影響して、僕はかなり深く押し込んだ状態で聞いた、ということを覚えながら、このレビューを聞くと、より正しくレビューを理解できると思うぞ。というわけで、クオーテットに奇遇にも似たイヤホンとして登場した、ハイプ2。両者の価格は異なるけど、核心の部分はかなり近い。今度は、その音色について単体で、そして、豊かな低音を持つライバルたちと比較しながら視聴していこうか。
ハイプ2の音質は、同系デュアルダイナミックドライバーから感じられる、強烈なサウンドと、調整によって、くっきりと響く、高音域、低音域側は密度が強いため、ブーミーに一瞬感じる人もいるかもしれないけど、実際に聞き込んでみると、曲の内中低音域のディテールは全く潰れていないことがわかる。ハイプ2でこの音域のディテールに不満を感じた人は、おそらくベースやサブベースが絶対的に苦手か、閉塞感のあるサウンドと装着感が苦手なので、開放型や、低音が優しめのイヤホンに進むのがいいだろう。ハイプ2はそれくらい、低音域に特化したイヤホンだ。もちろん、PA ドライバーにより、高音域も担保しているので、高音域側が眠いという印象は全くない。特に、高音域側は潜在の切り替えなどで、よりはっきりと高音が出るケーブルに変更すると、この印象がより力強く出るだろう。また、低音に対して鋭くなりすぎない、2BA 構成なので、シャープすぎる高音域は、よっぽど構成を詰めない限り発生しない。サブベースを鳴らす前に、予兆として聞こえる地響きのような音で、まるで地震が来ているのか、と錯覚するような低音の深さだ。やはり、10mm デュアルダイナミックドライバーは、最高の低音の表現方法の一つだと思う。ちなみに、この低音域は、インパクト2と呼ばれるシステムとなっていて、強烈な低音域のうねりを体験できる、本当に優れたサブベースからベース帯を提供できるイヤホンだ。高音と低音だけのモデルに聞こえたかもしれないけど、この凶悪とも言える低音の響きなのに、中音域あたりは飲まれていない。全体的にドンシャリの印象はあるんだけど、ボーカルもしっかりこなせるモデルだ。低音、高音域に拡張感のあるサウンド、といったところだろうか。独特な低音が周囲でのたうち回っているが、それはそれとして、しっかりとボーカル帯がキャンセルされることはない。高音域に関しては、ケーブルによく反応する印象。標準ケーブルでちょっと聞いた時には、全体に優しい印象なんだけど、高音に敏感なケーブルと合わせてやると、途端に攻撃的になってくれる。刺激的な低音には、刺激的な高音が組み合わさらなければ面白くないんだよな。ハイプ2の高音域は、鋭利にも、若干のボームで優しい印象にも、ケーブルで変化を加えることができる。僕ははっきりした音が好きなので、反応の良い高純度銀メッキ導線を選択したぞ。空間表現に関しては、広めの空間、壁を感じるといった印象。特に、何度も言及している、強烈な低音のうねりというか、まるで有価なんかが周囲を飛びながら唸っているような音の感覚は、音がよく反響する大ホールの中で聞いているような、圧倒的な量感だ。ボーカルもこれに沿って説得力のある厚みを形成するんだけど、低音がとにかく凄すぎて、主役に離れてない印象だな。高音は変にブレたりしないので、このたっぷりとした低音域の反応と、カチッとなる高音の空気感の違いが気持ちよい。ハイプ2の魅力は、そのコストに見合った、分厚い低音と、そこに被っているはずなのにブーミーにならない中低音域、ここら辺の詰め具合は、やはり高級機という印象だ。そして、何より低音域、聞いて惚れる人は大いに違いない。また、二重弾きで分回すクオーテットよりも、若干低音の弾きが自然な印象があったな。と、ここまでで、非常に優れたイヤホン、星5、星5。これでレビュー終わりにしていいんだけど、おすすめだしおすすめなんだけど、一つ、重要な問題を片付けないといけない。キュイヤーズクオーテットから、ハイプ2にゴールを移動する必要があるのか、ということだ。アピールポイント、実際の出音、すべてが似ているが、価格だけが全く異なる、ハイプ2とクオーテット。さっきもちらっと言った通り、基本的には、ほとんどの人はクオーテットで満足できると思う。が、その先、ほんのちょっと先に自分の人生のイヤホンの正解があると思うなら、怯えずにはハイプ2に進むべきだ。ハイプ2とクオーテットの差は、あともう一歩を詰めたか詰めなかったかの違い。バランスの完成度として、崖に向けてチキンレースした結果、崖の半歩手前で止まったのがクオーテット。この時点で狂ってる。で、崖にかかと残して止まったのがハイプ2。狂ってる。それだけしっかり詰められている。とにかく重い低音域と、ブーミーにならないギリギリを攻めた感じ。クオーテットはここの調整をスイッチ付きにしてユーザーに託した、とも言えるな。対して、ハイプ2は自分たちの正解に向かって限界まで詰めた感じ。高音域側をギリギリまで詰められるとか、中高音域のほんのちょっとより自然な印象。そして、サブベース帯とベース帯のつながりや、ベースのちょっと上の部分がブーミーになりきらない部分など、本当に小さなポイントなんだけど、それらが積み重なっているのがハイプ2だ。ハイプ2とクオーテットは非常に近いイヤホンで、どっちかを持っていれば、きっとあなたは幸せだろう。でも、クオーテットと添い遂げる覚悟をした人は、あともう半歩先の景色が見たいなら、この予算が出せるなら、ハイプ2に進むべきだ。たった半歩、されど半歩、高級イヤホンっていうのはいつでもそんなものな気がするな。その半歩を進むのに、コストパフォーマンスはもう考えてはいけないのだ。と、こんなところだな。
個人的に本当に好評だったクォーテッドに偶然似た姉妹機、あるいは裏で何か繋がりがあるのかもしれないけど、とにもかくにもよく似たハイエンドが出てきたということで、かなり聞くのが楽しみな一台だった。ケーブルの件で出花を折られたものの、それ以外の点は、やはり静音を、高レベルにまとまっている。このイヤホンとクォーテッド、最初におすすめするのは多分クォーテッドであり続けるだろう。なぜなら進めるハードルが高いから。でも、それでも、クォーテッドにズブズブにはまった人に、クォーテッドのもうちょっとだけ先がある、と教えたら、あんまり想像したくない結果が待ってるに違いない。ハイプ2はすごく良いイヤホンだった。それが結論だ。あんまり関係ないかもしれないが、一応言っとくと、当チャンネルはリボ払いは禁止となっている。みんな、自分の予算の中でイヤホンを楽しもうな。と、言ったところで今回はここまで、低音は力、低音は正義、力こそパワー。